私もある、算数頑張ってるねって褒められてるエルフ。モアがショートを上げ始めてからお勉強頑張るようになったっていう報告がちらほら。こんな感じ。みんな頑張ってて偉いぞ。一緒に賢くなってこうね。ということで100日後に計算が得意になりたいエルフ始めます。17日目頑張ります。8月24。これボケみたい。